歩きながらの携帯電話やスマートフォンのご利用はご遠慮ください。皆様のご理解とご協力をお願いします。本日は阪神電車をご利用いただきましてありがとうございます。皆様にお願いします。阪神電車では1番乗り場に到着の電車は阪神方面阪神梅田行き特急、停車駅は阪神三宮までの各駅と御影、魚崎、芦屋、西宮、甲子園、尼崎でございます。ナンバーガラスの面は尼崎でお乗り換えください。1番乗り場から阪神方面阪神梅田行き特急発車いたします。阪神梅田